ごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本国内において日本の発展をいかにして遅らせるか、そこに人生をかけている人たちを少しご紹介しようと思います。今回の話題は、マイナカードの不正利用問題に関して政府批判を強めたいがために、無茶苦茶なことを平気で言っている人たちを取り上げようと思います。今日インターネットで話題になっていたのは、まず第一に、東京新聞のマイナカードの保険証利用としては、なりすましがしやすいんだということを言いたいがために、別人のお面をかぶって認証をクリアすればよいじゃないかみたいなことを言っている記事。これを東京新聞が掲載していました。そして国政政党の中には暗証番号もない顔写真もない現在の保険証の方が顔写真がついていたり暗証番号機能がついているものの方がなりすましがしやすいんだという無茶苦茶なことを言っている政党があります。まずは東京新聞がどのように取り上げているか記事をご紹介します。東京新聞の記事。他人のマイナ保険証顔写真被ったら使えた。なりすましできてしまう。医師懸念、実験動画。これではなりすましもできてしまう。長崎市の内科医院委員長が2日、自らの顔写真をお面のように被った女性スタッフに自分のマイナ保険証を使ってカードリーダーで顔認証を試みたところ、あっさり認証され、その後の手続きに進めてしまった。院長は警鐘を鳴らすためにも、その一部始終を動画に収めた。その動画の一場面がこちらです。窓口の目の前でお面をかぶる。どう見ても不審者です。こうまでしないとなりすましはできないという証明のようにも思えてしまいます。ですが、この医師は、このような手段を使えば、なりすましもできてしまうではないかと、むしろ問題点だとしています。まさかと思ってやってみたら、東京新聞は同委員長から動画を入手した。動画には、ほぼ実物大の委員長の顔写真コピーを顔にかざした女性スタッフが、委員長のマイナ保険証を読み取り機に置き、顔認証のために顔を画面に近づけたところ、認証された様子が収められている。委員長によると、オンライン資格確認システムで導入したカードリーダーによるトラブルは、マイナ保険証を使う患者さんが少ないのでほとんどなかった。ただ、もしかしたら、なりすましを含め、みんな認証してしまっているかもしれないと、顔認証の精度に疑問を持ち、実験してみたという。委員長は、まさかと思ってやってみた。もともと地元の患者さんしか来ないので、保険証はあるし、カードリーダーの顔認証に必要性は感じていない。カードリーダーのメーカーや業者に特に連絡はしていないと話している。この記事が旧 TwitterX に流れた際にはコミュニティノートにこのような文章がつきました。マイナ保険証を実際に利用してなりすましが可能であることを示す記事ではなく、被り物をすることで簡易的な顔認証機器を不正に突破できたことを報道した記事であることに留意してください。対象の製品は受付に設置することを想定した機器であり、医療機関の人間が受付業務をスムーズに行う目的で使用されます。まず第一に、ものすごい当たり前のことなのですが、どこかの病院や医院に行ってマイナカードで本人確認をする際に、さあこれからお面をかぶって本人確認をしますよとなれば、窓口の人はどのような反応をするでしょうか。ちょっと待ってくださいと制止をかけるか、明らかになりすましをしますよという態度であることから通報をするかもしれません。少なくともお面をかぶる動作を見て、ああ、これが本人の顔だなと思う人はいないでしょう。明らかに誰かのマイナカードを持ってきて不正利用すると宣言しているような行動です。マイナカードによる本人確認の用途としては、顔写真の人物と実際に機械の前に立っている人物が同じ人物であるかをまず簡易的に見ることが目的であって、厳密に確定作業を行っているわけではありません。例えば、虹彩認証や静脈認証といった生体認証を2つ3つ重ねるような厳重な要素はありません。しかし、暗証番号であるとか顔認証といったものがあるだけで、少なくとも従来の紙の保険証よりもはるかにセキュリティレベルは上がっています。今回のようなお面をかぶることによって突破できるではないかという話は、逆に言えば、お面のようなあからさまに不審な行動をしない限りは突破できないというのであれば、これはセキュリティレベルが上がったことの証明だと言えます。東京新聞がこのような記事を発信している理由というのは、結局のところ、いかにして政府を批判するかということが目的化してしまい、無茶苦茶な話であっても、自分たち、特に政府批判をしてくれる人たちの支持者が集まるのであれば、それで良いというかなり有害な行動だと私は思います。そして、このような報道機関があるのと同じように、
政府批判が目的化してしまい、言っていることが無茶苦茶だという政党もあります。日本共産党は、今ある保険証には何ら問題はなく、マイナカードを導入することによってむしろなりすましが増え、被害が拡大してしまうと訴えています。どのような意見を言っているかご紹介します。日本共産党中央委員会政策委員、谷川氏はこのように話しています。最近ネトウヨと思われる皆さんから、保険証の不正利用を放置するのかとのコメントが数多く寄せられています。もちろん保険証の不正利用は犯罪、詐欺罪であり、許されません。しかし、彼らが真剣に保険証の不正利用をなくしたいと思っているとは到底思えません。なぜなら、マイナ保険証の方がなりすましが容易になるからです。先日、医療事務のスタッフにレクチャーを受け、患者さんがマイナ保険証で受診された場合の動きを確認しました。患者さんは本人確認の方法として、顔認証か4桁の暗証番号入力を選べます。スタッフは機械が正常に作動しているかは確認しますが、他の身分証明書を確認することはありません。そもそも一体化が進めば、他の身分証明書はなくなっていきますね。つまり、4桁の暗証番号さえ知っていれば、簡単になりすましが可能だということです。本当に不正利用をなくしたいのなら、マイナ保険証には反対のはずですね。という具合に語っています。日本共産党においては、マイナ保険証に反対の立場から、同じような主張をする人たちが様々いて、それらをいちいち取り上げるのもちょっと難しいぐらいです。彼らは一様に政府批判をするために無茶な主張をしています。例えばこの中では暗証番号さえ分かってしまえばなりすましは簡単だという話をしていますが、そもそもその暗証番号一体どこから手に入れるのでしょうか。例えばクレジットカードや銀行のキャッシュカードにも暗証番号が設定されています。それらについて言っても暗証番号さえ知っていればこれらはなりすましが簡単だというのは確かにその通りなのですが、その暗証番号が設定されているかいないかがまさにそのセキュリティのレベルが全く雲泥の差が発生します。皆さんも想像してみてください。銀行に口座を持っている人は非常に多いでしょう。その銀行の口座からお金を引き出す際には、インターネット上であろうとも、現実世界の ATM に行ってカードを差し込んでの操作であろうとも、どちらについて言っても、暗証番号を求められるはずです。ところが日本共産党にしてみれば、暗証番号のあるのとないの手では、暗証番号のない方がよりなりすましがしにくいのだ。暗証番号があるからこそ、暗証番号が知られた時により簡単になりすましができるではないかと主張しているわけです。こんなバカなことを真顔で言っているのは全く恐ろしいほどの神経なわけですが、残念ながらこの程度のことを真に受ける人たちに向けて彼らが発言しており、それで支持者がいるというのも、これもまた日本の恐ろしい現実だと言えます。私はよく海外からの圧力や海外からの妨害工作などを排除するためにも、対スパイ法や傍聴機関を備えるべきだという話をよくしますが、今回の話というのは海外からの工作などではなく、日本国内において日本人がまさに日本の発展を遅らせるために非常にバカなことを言っているという良い例だと思います。クレジットカードもキャッシュカードも暗証番号のないものになってしまえば、カードを拾った人が誰でもキャッシュカードから現金を引き出せるし、クレジットカードで買い物もし放題になってしまいます。暗証番号があるからこそキャッシュカードを ATM に入れても、さあ番号はどうなんだろうと考えざるを得ませんし、同じようにクレジットカードで買い物をしようとしても暗証番号がないと決済が下りないといったことが起きます。そのようなことも理解できない日本共産党は非常に問題があると言えるでしょう。そしてマイナ保険証の話に戻りますが、顔認証や暗証番号がつくことにより、そのような機能が全くない従来の保険証の方がはるかに悪用がしやすいことは誰にでもわかることでしょう。健康保険料を払いたくないという人が支払いを逃れ続けた上に、誰かから保険証を借りて保険診療を受けるといったこともできますし、誰がどのような薬を出してもらっているかといった情報などをもとにして、明らかにこの人、販売目的で同じような薬を大量に様々な病院から引き出しているなといったことなども明るみに出すこともできます。しかし、そのような情報といったものは、マイナカードそれ自体には入っていないのです。問題について批判するときに多くの勘違いがあって、例えば、マイナカードに様々な機能がくっつくことにより、マイナカードを盗まれたら全ての個人情報が
抜き取られてしまうと叫ぶ人たちがいます。しかしそれもまた間違いです。マイナカードというのはあくまでも様々な情報へとつながるための窓口の第一関門に過ぎず、医療情報にしても、どのような所得を持っているか、税金関係の話についても、マイナカードを窓口にしてその先から情報を引っ張ってくるだけの話であり、マイナカードそれ自体だけでは大した情報は入ってはいません。また、暗証番号が分かっていない段階においてマイナカードだけあったとしても、使いようがないというのも事実です。実際、多くの人たちが暗証番号を打ち間違えたがために、暗証番号の再設定のために非常に苦労したという話をしているぐらいで、むしろ使い勝手よりもセキュリティレベルを上げるために柔軟性を失っている面さえあるのです。ですから批判するのであれば、もはや暗証番号を覚えることができなくなった、いわゆる認知機能の衰えた人たちに対する保険証の発行をどうするのかといった問題や、覚える覚えない以前にすでに意識が戻ることさえない状態で病院のベッドにつながっている人たちを一体どうするんだといったような、全体から見れば数は少ないんだけれども確実にケアしなければならない問題に対してはっきりするような表明がされていないなど、本来であれば批判すべきポイントというのは別にあるのです。暗証番号があるから、暗証番号のない現在の保険証よりももっとなりすましができやすいなどというバカな批判などせずに、ちゃんとしたまともな批判を行うことこそが、今とこれからの日本にはもっともっと必要だと私は思います。ろくでもない批判というのは本当にろくでもなさが底なしだと思えるような今回の事例でした。皆さんは今回の話どのように思われたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画は最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックと見た後の SNS 等での拡散などもぜひともご協力ください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。